この番組はコンサルティング&リサーチの KCR 総研の提供でお送りします。こんにちは、金田豊子です。金田一郎次郎の IR チャンネル、今回も情報満載でお送りいたします。改めまして、パーソナリティはこの方、株式会社 KCR 総研代表取締役証券アナリストの金田一洋次郎さんです。金田一洋次郎です。よろしくお願いします。金田一さん、この番組はどのような趣旨で放送されているんでしょうか？そうですね、KCR 総研という会社はですね、アナリストレポートを作っている会社でございまして、ちょっと特徴があるのはですね、基本的にはこう格付け付きなんですよね、はい。で、独自のちょっと科学的な分析と、その足で稼いだ、取材、情報に基づいてですね、実を言いますといくつかの、レポートを作ってですね、最終的な総合判断をすると、いうことをやってます。で、実を言うと検証なんかも結構、僕らアナリストですから、ただつけてね、どうだっていう世界じゃなくて、やっぱりその株価自体が、やっぱ責任ありますんでね、そうですね、きちっと要するにそのどのような動きになっていったのかというようなことをですね、やはり後から検証してるですね、2016年のですね、そのランキングなんかも、後で発表させていただきたいというふうに思っておりまして、非常にですね、過去これでこのランキング発表なんかも7回目になるんですけれども、7回ですか、非常にやっぱり上位10位ですね、大体年間ですね200レポートぐらい、作らせていただいてるんですけどですね、で企業数でいきますと、ちょっと延べ200数十レポートを書かせていただいて、企業数でいきますと大体180社ぐらい、格付けさせていただいてると、でそこの中の大体その上位10社っていうところに、実はランキング発表して、ちょっとこう少し1位の会社にはですね、記念品を送ったりとかもずっとさせていただいてるんですが、おかげさまでですね、非常にパフォーマンス高いんですよね、で、これは非常に、このアナリストレポートっていうのはですね、確かにその目標株価を示してですね、格付けするってことは非常に、我々アナリストとは当然市場を効率的にするという意味ですね、大事な作業だと思ってはいるんですが、例えばでも投資する例えば個人の方とかね、から見ればやっぱいわゆるその株式投資でやっぱりこう、リターンをね、パフォーマンス上げたいと、こういうことでございますから、そうですよね、やっぱりその、なんて言いますか、なんて言いますかね、こうレポートの内容が間違ってるとね、やはり我々としても深く反省しなければいけないと、ですからそういうことも含めてですね、実はこの番組なんかもですね、実際に僕らが、要するにその非常に高い格付けをつけさせていただいた会社に出ていただいているという番組になっているんですよね、で経営者総研というのはですね、IR というのを非常に重視しておりまして、特に僕たちがですね、要するにその書かせていただいている会社というのは中小型株といってですね、非常にちょっとこう知名度がまだ低いと言いますか、例えばある業界においては知名度は高いんだけども、一般の方々にはね、あまり知られてないというか、そういう会社がやっぱり実を言うと日本にはたくさんあるんですよね、で非常に素晴らしいですね、技術、サービスの提供、いろんなところがいろんなことをやってる会社があるわけですけれども、それを少しでも分かりやすくですね、例えば動画で、要するに伝えていくと、いうようなことをですね、このつまり紙のレポートと合わせてですね、このチャンネルで IR チャンネルで報告していくことによってですね、こんな会社だったのかと、こういう会社で、こういう社長さんであればですね、例えば僕は中長期投資で進めてるんですね、やっぱもうちょっとこう長く、持っていけるなと、そういう形でその投資家との信頼関係を構築していくってことが本当の IR だというふうに僕は考えてますので、そうですね、そういう意味でちょっと少しでもね、そういう一助になればということで、この番組をやっております。本日の特選アナリストレポートゲスト企業です。証券コード6727、東証一部上場、株式会社ワコム代表取締役社長の山田雅彦さん。証券コード1383、ジャスタック上場、ベルグアース株式会社代表取締役社長の山口和彦さんをお迎えします。こちらは金田一洋次郎の
直撃インタビュー編をご覧ください。金田一さん、この企業を見るポイントはどのようなところでしょうか。そうですね、今回2社ということでですね、はい、うん、ベルガースさんとワコムさんですね、はい、うん、でまずちょっとそのワコムさんの方からお話しさせていただくと、はい、うん、非常にやっぱり何ていうんですか、経営力がある会社だと僕は思ってるんですよね、はい、で今現在、大体700億円ぐらいの会社なんですけども、何、はい、うん、なんて言いますか、この辺のクラスにしてはですね、はい、非常にそのグローバル企業ということでですね、結構これから その日本がですね、お手本にならなければいけないようなね、企業ではないかなと、うんうん、もちろんワゴンさん自身まだまだ大きくなっていかなければいけないわけですけども、ペンタブレットですね、はい、シェアナンバーワンの会社なんですね、はい、で、あるやっぱりそのこういうその一点集中型といいますかね、技術においてですね、はい、うん、でかつデジタル文房具ということで、うん、未来のなんていうんですか、ペン作りですよね、うん、で僕自身もですね、日記書いたりとかするんですけども、はい、やっぱりまだ不便なんですよね、うん、紙、パソコン、うん、携帯、うん、ね、スマホ、うん、要するにみんなバラバラになってましてですね、はい、うん、やっぱりそう書いたものがですねすぐにデジタル化されて、それからその読み取りがね、OCR で読み取れて、絵なんかも色がつけられたとかね、とにかくその意外とですね、まだまだその消費者、はい、望んでいるようなことがですね、世の中が、はい、ちょっと追いついてないような部分があると思うんですね。でそれはよくあるのは、よくそのメーカーとの互換性のなさですよね、いろんなメーカーがありますから、それからいろんなソフト多いですね、はい、でそれをなんとか統一していこうというのが、今ワコムの夢なんですよね。素晴らしいですね。いや、すごいと思います、でそれがデジタルインクという技術でもありますしですね、そのインクの共通化というですよね、非常に何て言いますか、面白い、はい、と思うんですよね、で、そういった例えばその将来ビジョンというものに対する大きな夢ですね、非常に僕は共感してますし、はい、足元の状況においてもですね、非常にそのクリエイター、ほぼ全て その映画制作、はい、ハリウッドも含めてですね、はい、そのワコムのペンがなければですね、もしくはタブレットがなければ、はい、ほぼ成立しないと、そうです、もう要するにその映画ができないという世界ですよね、そういったところにやっぱりそのクリエイターの中にですね、はい、そのプロ向けのところですね、やっぱり深く根ざしてると、そういうことを考えていくとですね、非常にその根っこがしっかりしている会社、ということですので、はい、今今期におきましてはですね、どうしてもそのギャラクシーノートっていうのを非常に私期待してて、はい、ワコムもですね、非常にそろそろもう上昇するタイミングかなということで、はい、春頃からですね、去年のですね春頃から思ってたんですが、残念ながらそのギャラクシーノートはですね、前評判非常に良かったんですけども、発火事件のようなことも起こして、はい、製品回収になってしまったと、はい、うん、ただ、僕自身はですね、そのサムソン電子っていう会社自体は大きな会社ですので、あくまでもワコムに注目しているということなんですけれども、サムソン電子はサムソン電子でですね、やはり非常にやっぱりもともとそのスマホというところではそのシェアナンバーワンの会社なわけですから、はい、このまま沈んでいくというようなことはないと思うんですよね。もちろんそうですよね、はい、ですから、そういった意味ではですね、やはりそのギャラクシーノートっていうもの自体がどういう形になるか分かりませんけれども、やはりそのペン型の、製品というものはですね、出してくるだろうと、はい、その時にですね、やっぱりそのワコムのペンが使われる可能性はやっぱり十分やっぱ高いというふうに考えておりまして、そこの部分が仮に、なくてもということですけれども、あればやっぱり大きいということですよね。そうですね、さらに、ですからそういう意味ではですね、いろんな形の要因、為替ですとか、それとか、ハイエンドの製品を作るための開発にお金がかかったりとか、はい、今回のようなそのサムソンのですね、ギャラクシーノートのですね、ハプニングが起こったと、はい、いうこともありますが、どうですかね、今期がやっぱり、基本的に大きな底、で、投資家の方に特に言ってるんですけど、やっぱり悪材料は買いなんですよね。そうですか。これはもう株式投資の鉄則です、うん、ですからやっぱりその悪材料に、それをきちっと判断してね、はい、立ち向かえるということ自体がですね、やっぱり非常に大きな投資成果を生みますし、ましてやそのワコムさんというのはね、
素晴らしい会社、ということであればやはり中長期保有で、はい、むしろ株数を増やすタイミングではないかなというふうに考えておりますので、このワコムさんにはですね、まだまだ注目していきたいというふうに思っています。それとですね、ベルガースですよね、はい、ベルガースさんはですね、非常に、ユニークな会社で、農業ですよね、農家、もしくは農業生産法人、そういったところからですね、上場してきた会社ってのはまずないんですよ、ね、ないですね、はい、いろんなそのもちろん農業関係あるんですけれども、もうまさにその農業に革命を起こすという、思いをですね、要するにその熱くしている山口さんという社長がいらっしゃいまして、でこの人にもう非常に僕は期待してます、はい、でやっぱり日本の農業っていろんな問題抱えてて、高齢化の問題ですとか人手不足ですよね、耕作放棄地の問題、いろんな問題がありますが、やっぱり結局平たく言うと生産性が低いということなんですよね。そこですね、で生産性をやっぱ高めるためにですね、やはりその苗っていうものからね、要するにその勝負をかけてると、いうことにおいてですね、非常にやっぱり業界としては異端児的なね、もしくは風雲児、と言ってもいいと思うんですが、そういうそのチャレンジをされてる、チャレンジっていう言葉は僕は好きなんですけどもね、やはりその経営者というのはチャレンジしていくというところにですね、非常にやっぱ成長性、もしくは変化ですね、株式上ってやっぱり変化しないとですね、株って動かないもんですから、こういう経営者はですね、やはり注目すべきだろうというふうに思ってます、で山口さんはですね、やっぱりそういう熱い思いを持ちながらですね、着実に、その農場を増やす、でちょうど今そのベルガースなんかもですね、投資のタイミングって大事なのはですね、何回も言うんですけど、その悪い人に買うっていうのは非常に大事なことなんですよね、先ほどの、でその悪い理由っていうのは本当に悪い理由だったらちょっとまずいんですが、例えば要するに設備投資をしっかりやってる時だよね、という時は当然その利益的にもですね、減価償却が重くなってですね、利益が出にくいと、でまさに今そうなんですね、ベルグ福島っていうものの大きな東日本にですね、農場を立ち上げた、それによって、基本的には前期決算がですね、非常にそのちょっと厳しいものになった、ちょうど V 字回復谷間のところにあるということですね。でその谷を開うと当然その山が高いということになりますの で、非常に楽しみなタイミングではないかなと、それとですね、今その山口さんはですね、中国に月1回は行ってるんですよね。行かれてるみたいですね、ちょっと期待したいですね、やはりなかなかですね、やっぱその中国市場を取り組むって難しいと思うんですが、その苗の世界で見ますとですね、日本のなんと100倍の市場があるというんですよね。100倍には驚きました。100倍なんですよ、10倍じゃないんですよね、人口がね10倍ぐらいだから 10倍かなというふうに思うでしょうけども、10倍でもすごいんですが100倍なんですよ、それぐらい中国の農業は大きいということでございまして、ただし遅れてると、生産性が低いということですね、だから日本と同じような問題を抱えている中で、ただし日本の品質は高いですから、そういった苗をですね、そのあっちの方でですね、要するに、システムとして作り上げていくというような取り組みはですね、非常に面白い、そうですね、うまくいくといいですね、期待を非常にしております、ですからそういう意味ではですね、そのベルガースという会社もですね、そこに注目してもらって、で、いろんな意味でですね、農業ってなかなか利益が上がりにくいという部分はありますけどですね、着実に生産、成長していくし、やっぱりその山口さんのやっぱりこう人柄考えるとね、いろんな要するにその材料を持ってくる、そういう人だと僕は思ってますの で、 そうですね、やはり変化に富んだ人、こういったところはですね、株市場には非常に何ていうんですか、相性がいい、そうです、ね、方だと思いますので、そこにやっぱり注目してですね、山口さんを、もしくはベルガースという感じですね、それを見ていただければというふうに思います、ありがとうございました。金田一洋次郎のズバッと注目面、今回は2016年度アナリストランキングの発表です。金田一さん、これはどのようなランキングでしょうか。そうですね、毎年やってましてですね、冒頭申し上げましたようにですね、ケーシャル総研という会社はアナリストレポートを作っていて、格付けしている会社です、でいくつか の分析をやって、格付けをしているということでございまして、それぞれレポートに意味があるんですよね、でそれぞれのレポートのまたそのパフォーマンスも検証してるんですよね、でその部門のですね、基本的にはトップの企業にはですね、一応その記念品をですね、
毎年贈呈をさせていただいてるんですけれども、うん、2016年度のですね、そのランキングの発表っていうのはですね、はい、まあ、2015年の1月から12月までに発表させていただいたレポート、うん、まあ、会社様のですね、はい、中から実はランキングをつけるということですね、うん、はい、でこれなぜそういうことをやってるかというと、うん、ちょっと古いじゃないかと、うん、いうことじゃなくてですね、うん、その後の株価の推移も見てるんですよね。ですから、まあ、発表されて、まあ、例えば2015年の12月に発表されたレポートであれば、うん、まあ、2016年の12ヶ月間、うん、つまり1年間で、はい、去年ですね、はい、去年1年間で、まあ、どのような動きをしたのかということ自体が、うん、まあ、一応1年分だけですけどね、分かるわけですね、推移、分かりますので、うん、まあ、ある程度まあ、我々の有効レーティングは大体1年ということで、はい、大体その格付けさせていただいておりますので、はい、まあ、ちょうどそのマッチングするということで、はい、でまあ、冒頭申し上げましたように、やはりその、まあ、正しいレーティングをつけてたかどうかと、はい、まあ、特に上位企業に関しては、はい、ちゃんと期待通りのパフォーマンスを上げたかどうかというようなことをですね、毎年、はい、こう視聴者の皆様とね、はい、うん、一緒にですね、ランキングの、ね、結果をちょっと発表させていただいて、はい、その効果もね、検証していくと、はい、こういうようなことをやってます、はい、じゃあ早速ですね、ちょっと発表していきたいと思いますので、はい、よろしくお願いします、はい、2016年のですね、まず IR 戦略分析部門ベスト10という発表ですね、はいはい、でこれは1位はですね、 VT ホールディングスという会社ですね、はい、コード番号7593ということなんですが、この要するにその IR 分析というのは何だということなんですが、はい、うん、やっぱりこれはまず IR ちゃんとやってるかどうかっていう、うん、で KCR のですね、 IR 戦略分析レポートのレポートっていうのは、うん、その分析 のレーティングっていうのはですね、はい、戦略ってついてる、うん、っていうのがポイントでして、うん、戦略的に IR やってるかどうかという観点から格付けしてるんですよね、はい、まあ、IR ってなんかこうイベントさえやってれば、うん、IR っていうふうに思うかもしれませんが、うん、何回も言うですね、そのなんていうバランスですとかね、はい、まあ、例えば個人とか外人とかね、うん、海外とか、はい、まあ、そういったとこちゃんとしっかりやってるかとか、うん、まあ、そういうところ IR サイトの情報っていうのはしっかり出てるかとかね、結構ですね、そういうところこう総合的に見ますとですね、経営者自身が株価を意識してるかとか ね、 あ、そうね、投資家の方に目を向いてるかっていうのは分かるんですよ ね、 そうですね、で特にこの IR がその高い、格付けの会社はですね、はい、まあ、株価に勢いがありまして、はい、上昇するときはですね、業績が良くなったりとか、うん、まあ、その好材料が出たりしたときなどというのはですね、うん、まあ、非常に株が上がりやすいという特徴があります、はい、うん、まあ、逆に反面ですね、はい、IR いくら頑張っててもですね、うん、業績が悪いとですね、うん、まあ、それはそれで下がっていくんで、うん、必ずしも別に株価をですね、下支えするようなね、うん、効果はないっていうことは、まあ、過去の、まあ、我々の分析では検証されていることなんですけれども、うん、ただそれでもですね、やはり逆に要するにその、まあ、例えば転換点ですよね、はい、いきますと IR をしっかりやってる会社っていうのはすぐにぐっと元の値段以上のものにね、まあ、上がったり戻ったりするとそうですかいうことがありますので、うん、まあ、非常に注目すべきレポートなんです ね、 そうですね、これは、まあ、我々 の、 その無料 IR サイ無料 IR チャンネルっていうですね、はい、まあ、この番組 の、 そのウェブの方ではですね、はい、一応無料でメルマガ登録で読めるような形にしてるんですけども、はい、うん、今年はですね、2016年度はですね、はい、VT ホールディングスさんがですね、うん、まあ、一応受賞ということになりました、はい、で2つ目はですね、はい、2016年度の、まあ、達人視点分析部門ですね、はい、こちらの発表をさせていただきますと、これは1位はトネさんというですね、トネさん、はい、会社になります、はい、まあ、5967ですかね、コード番号ですね、はい、まあ、この達人視点というのはですね、はい、どういう視点からまあ格付けしているかといいますと、うん、まあ、3人の達人というですね、はい、まあ、ちょっと我々、まあ、実在の人物をですね、うん、ちょっとモチーフして、はい、KCR 総研がですね、まあ、この人物だったらこういう投資のスタイルがあるなということで、うん、それを選考するというのを、まあ、実を言うと達人視点16項目というのを一応、はい、抽出しまして、ね、はい、そこから格付けしているものです、うん、はい、でこの3、そうなんですよ、でそれぞれ3人の投資スタイルって全然違うんですが、うん、中長期投資ということだけは一致してるんですよ、はあ、そうですか、だから中長期投資って大事なんですけど、うん、ですが、まあ、ある達人は、まあ、ちょっと赤字の会社を好んだりとかね、うん、ある達人はやっぱ ROE が高いやつが、うん、ある達人は有利子負債が小さいやつが、はい、まあ、ちょっといろいろ特徴あるんですよ、うん、ですがその3人とも達人実を言うと中長期投資でみんな成功してるんですよね、うん、でなかなか面白いです、うん、
でそれの中でまた達人総合指数という KCR 総研が独自に分析した指数を出しまして、はい、それのランキングをですね、つけております、はい、今回はですね、トンデさんがですね、はい、第1位という、受賞ということになりました、はいはい、続いてですね、2016年度ですね定量分析部門、はい、ベスト10ですね、はい、こちらはですね第1位はオークキャピタルさんですね、はい、コード番は3113ということになりました、はい、この、 定量分析部、レポートっていうのは比較的分かりやすくて、はい、業績がいい会社ですね、うん、飛び抜けて業績がいい会社、はい、平均よりもですね、まあ、そちらに要するにその格付けをしているということになります、はい、まあ、ですから、まあ、指標なんか開いていただいてもね、まあ、業績のいい会社があれば、はい、まあ、そこが、まあ、結局高い、はい、でこの中で、まあ、オークキャピタルさんはズバ抜けて業績がいいという、はい、そういうことで、第1位を受賞されているという形になっております。はい、はい、で続きましてですね、2016年度ですね、定性分析部門ベスト10ということですね、はいはい、でこちらの方はですね第1位はですねプラネットさんという会社ですね、はい、2391、はい、コード番号ですね、はい、が受賞ということになります、はい、これはですね実は今度はその業績の方ではなくて、うん、ビジネスモデルで格付けをしているんですよね、はい、まあ、特に競争の理論というのを使ってまして、はい、ファイブフォース分析といってですね、はい、まあ、マイケル・ポーターさんという学者がおるんですが、はい、まあ、その方の一応理論を少し応用してですね、うん、格付けをしているものです、うん、まあ、競争力が高いっていうことは結局どういうことかというと、はい、まあ、独占企業がそれに当たるんですよね、うん、はい、まあ、ほぼ要するにその競合がいないということであれば、まあ、必ず儲かるビジネスということですよね、うん、まあ、実は言うとなかなかこの競争社会、はい、まあ、特に上場企業の中ですそういう会社って珍しいわけなんですが、うん、ないことはないんですよね、うん、まあ、特にこのプラネットさんという会社はですね、はい、まあ、非常にその、まあ、どうなんですかね、まあ、水道とか電気っていう、 こうインフラって結構独占的ですよね、はい、うん、ですがまさに独占的にシステムの受発注システムを作ってるっていうかね、うん、まあ、その EDI っていうんですけども、はい、そういったものをですねそのいわゆる、まあ、化粧品業界であるとかですね、うん、ドラッグストア、うん、まあ、ああいったそこととこの業界を実は束ねてですね、あ、まあ、実はこのプラネットさんのシステムがないとですね、まあ、例えば花王さんとか、まあ、資生堂さんの要するにその商品が店頭に並ばないような、まあ、受発はできませんよね、卸しとメーカーの間で、まあ、そういうことをですね実を言うともう束ねてる会社なんですよね、うん、うん、まあ、非常にユニークなビジネスモデルだと思いますね、そうですね、まあ、盤石ですし競合もありません、うん、まあ、そういう意味ではですね、まあ、これからも何て言いますかね、まあ、独占的に、まあ、コツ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 収益が上がっていくんですけどね、まあ、そういう意味では非常にユニークな会社です、はい、まあ今回のですね、うん、2016年度の定性分析部門のベスト10はですね、はい、一応プラネットさんが1位ということになりました、はい、続きましてですね株価分析部門ベスト10ですね、はい、こちらはですね第1はスクロールという会社ですね、はい、8005ということでございます、はい、でこの株価分析部門というのはですね、まあ、株価がいかに割安かという分析をしているということなんですね、はい、まあ、達人視点分析もですね比較的株価の割安さというのは、はい、分かるレポートになっているんですが、はい、まあ、こっちはもっと厳密にですね、まあ、理論値を出しましてね、まあ、理論値もいろんな出し方があるんですけども、はい、まあ、KCR総研独自のですね、はい、まあ、理論値をいくつか出しまして、はい、そこからの、まあ、株価の乖離を見ましてですね、はい、格付けしているものです。まあ、当然安いっていうことはまあ下がりにくいですし、まあ、当然業績が良くなったりとか、まあ、何らかの機会があれば上がりやすいと、こういうことになりますので、まあ、スクローさんはかなり割安ということですね。そうですね、はい、2016年度の、まあ、株価分析部門はスクロールという会社になりました、はい、続きましてですね、最終的に総合判断をするわけですからね、はい、総合判断分析部門の第1位はですね、はい、VT ホールディングス、はい、まあ、IR でもね、うん、受賞されておりますけれども、そうですね、2016年度はですね、うん、VT ホールディングスさん7593ですかね、はい、が、まあ、最終的な、うん、ナンバーワンと、はい、いうことになりました、はい、この総合判断はですね今お話ししました IR とか、うん、達人とか定量定性、はい、株価、うん、まあ、こういったものを総合的に指数化しましてですね、はい、でさらにテーマ性といったものを加えて、はい、うん、で、まあ、まあ、どうですかね、最終的にはちょっとチャートなんかも少し見させていただいて、うん、目標株価なんかも定めていくと、はい、まあ、こういうレポートになっております、うん、まあ、非常に VT さんはですね、まあ、この時点において発表時点においてはですね非常に割安、はい、そうですね、であり、まあ、必ず、買いなさいということで
滅多につかないんですけどね、はい、まあ、経営者総研としてはストロングバイの格付けがついておりまして、まあ、プラス1ですね、はい、まあ、そういう意味ではですね、非常に力強い格付けをさせていただいたという、はい、ことでございます、はい、最後にですね、はい、まあ、IPO 分析部門というのをちょっと設けておりまして、はい、まあ、経営者総研という会社は、まあ、中古型株に注目しているわけですけども、はい、IPO 株ですね、はい、まあ、これから新しく生まれてくる会社、うん、そこにはですね、非常に何て言いますか、まあ、熱い視線を注いでおりまして、はい、実は言うと、まあ、ブックビル前にですね、うん、その有価証券届出書から、まあ、IPO レポートっていうのを作ってるんですね、はい、でこの IPO レポートの視点はですね、収益性ですとか割安性、うんうん、まあ、こういったところ特に、はい、それと安全性ですよね、うん、特徴を持ってですね、格付けをしております、はい、まあ、まだその IR 活動もそんなにできない時期ではありますので、はい、世間によく知られてないんですよね、うん、まあ、そういう意味では例えばそういう有価証券届出書みたいな書類だけが頼りでございますので、はい、情報としては、うん、まあ、これの活用の仕方としてはですね、まあ、比較的ブックビル前に、まあ、非常に高い格付けがつけばやっぱり入札札を入れると、はい、ブックビルに参加するということになりますし、うん、まあ、実はと公開時点でですね、はい、あまりその何ですか、こう思ったほど高い株価がつかなかった時ですね、うん、そうするとまあ比較的そこの銘柄を買うとですね、うん、高いパフォーマンスが得られる可能性があるってことが分かってるんですよ、うん、まあ、そういう意味ではですね、この IPO 分析部門もですね、非常に大事なレポートの一つになっておりまして、はい、うん、ね、はい、2016年度のですね、 IPO 分析部門の第1位はですね、はい、ロゼッタさんという会社ですね、はい、はい、コード番号は6182ということになります、はいはい、以上2016年度のランキングの発表でした。はい、2016年度 IR 戦略分析部門ベスト10です。1位 VT ホールディングス、2位スターティア、3位選手会、4位オークキャピタル、5位コーセー、6位魅力情報サービス、7位スタートトゥデイ、8位フィンテックグローバル、9位ハーツユナイテッドグループ、10位日本アジアグループ。2016年度達人視点分析部門ベスト10です。1位トネ、2位大木キャピタル、3位あかつきフィナンシャルグループ、4位カーディナル、5位エスティック、6位杉田エース、7位金子種苗、8位日本デジタル研究所、9位建創、10位 CRI ミドルウェア。2016年度定量分析部門ベスト10です。1位大木キャピタル、2位エスティック、3位 VT ホールディングス、4位ファーストロジック、5位プラネット、6位金子種苗、7位トネ、8位魅力情報サービス、9位カーディナル、10位ダイキアクシス。2016年度定性分析部門ベスト10です。1位プラネット、2位ベルグアース、3位魅力情報サービス、4位 VT ホールディングス、5位 TB グループ、6位ファーストロジック、7位オークキャピタル、8位大阪工機、9位 PC デポコーポレーション、10位キーパー技研。2016年度株価分析部門ベスト10です。1位スクロール、2位 VT ホールディングス、3位 TB グループ、4位ダイキアクシス、5位オイシックス、6位金子種苗、7位スターティア、8位ベルグアース、9位オークキャピタル、10位建創。2016年度総合判断分析部門ベスト10です。1位 VT ホールディングス、2位スクロール、3位 TB グループ、4位ダイキアクシス、5位オークキャピタル、6位スターティア、7位ベルグアース、8位オイシックス、9位魅力情報サービス、10位大阪工機。2016年度 IPO 分析部門ベスト10です。
1位ロゼッタ、2位ランドコンピュータ、3位土木管理総合試験所、4位富士ダイス、5位イチクラ、6位クレステック、7位 SK ホーム、8位ネオジャパン、9位ベステラ、10位スマートバリュー。以上、2016年度アナリストレポートランキングの発表でした。 KCR 総研では定期的に東京大阪にて企業 IR セミナーと株式講演会を開催しています。 IR セミナーの参加は無料です。ぜひご参加ください。詳しくはこの番組の提供サイト IR チャンネルをご覧ください。検索サイトで IR チャンネルと入力していただければご覧になれます。そろそろお別れの時間です。次回もズバッと注目企業を分析します。お楽しみに。金田一洋次郎の IR チャンネル、ズバッと分析注目企業。お相手は金田一洋次郎と金田豊子でした。それでは次回まで、さようなら。この番組はコンサルティング&リサーチの KCR 総研の提供でお送りしました。